今回は皆さん大好きな100均キャンプギア3点の、まあおそらく新商品だと思います。レビューとなります。1点目ですね、キャンドゥで見つけました。固形燃料用ケース3パックとなってますね。固形燃料を個別に持ち運ぶ際に揮発防止として役立ちますよという形です。ジャンコードですね。はい、注意事項等ね書いておりますが、こちらですね、材質が本体がポリプロピレン、蓋がポリエチレンと、直径が 6.4×高さが4センチとなってて、エコー金属さんの商品ですね。はい、ということで開けてみます。なるほど、はい、こういう感じですね。まあまあ普通によくある、はい、まあこういうタッパー的なねやつです。で、うん、まあしまったかしまってないか、パチンと音がいってしまうわけじゃないですけど、しまったら確かにきちんと揮発を防いでくれそうな、割とねその深い締まり方をします。はい、で固形燃料ですね、入れてみます。これがですね 30g の、固形燃料100均で売ってるやつですね。おそらく 20g、25g、30g って3種類あると思って、これが一番大きい 30g ですけど、 30g で1個入れるとこれぐらいのサイズになります。したがって2個は入らないですね。で、1個入れて蓋を閉めて、なんか微妙な中途半端な隙間があるんですけど、こういう形になります。こちらだと 20g5 個入りのやつですね。まあ、ずっとやってる方はね、もう言うまでもなくわかると思うんですけど、ちょっとちっちゃいです。これの場合だと、このぐらい余裕があります。2個入るかな？いや、2個入れるとね、横から見たらこれぐらい飛び出しますので、やっぱり1個しか入らないので、まあそういう意味で言うとね、この気持ち悪いあのスペースができるものよりは 30g の方がいいですね。で、通常のポケットストーブ、まあこれはメスティに入るっていうね、少し小さいですけど、まあ高さとかはね、通常のものと変わりません。で、こういうものにもちろん入るわけではないのでね、固形燃料をポケットストーブで使いたいという方は結構いらっしゃると思うんですけど、まあ、別に持っていくと何か使えるのかなっていう、別にそこのメリットはあまりなさそうな気がしました。はい、まあこれぐらいの状況になりますね。続きまして、ポケットストーブ用ごとく、ポケットストーブに取り付けることで 安定してシェラカップなどを置けますと。奥行きが 7.5 センチのポケットストーブに対応してますと書いてるので、まあ、最も一般的なね、あの100円ショップにもあるポケットストーブということですね。まあ、ポケットストーブの形状により使用できない場合はありますよと。ジャンコード先に、これですね。はい。で、注意事項が載ってますが、材質は鉄、クロームメッキとなってます。サイズが、直径が9センチ、高さが1センチと。ということで、エコー金属さんの商品です。ポケスト用のごとくですね、今までまあ自作なんかでね、作ってきたんですけど、まあ自作しなくても使えるというのは便利です。じゃあ開けてみます。おお。まあまあまあ、はいはい。まあ予想通りのね、こういうちょっと折り曲がっててね、ここで引っ掛けるということですね。実際ちょっとポケットストーブにかけてみましょう。まあ、こちらのポケットストーブは中華ですけど、その100円ショップで売ってる最も一般的なサイズと一緒です。S ビットで言うとスタンダードと一緒ですね。で、これがまあ 7.5 センチですから、ここにぴったりと、はい、はまります。こういう感じです。ちょっと見にくいかな。はい。左右へのズレはこのぐらい。この円の部分がね、少し内側になるので、そのスペースの分だけは遊びがある感じ。で、この上下ですね。
の方向には一切動きません。もうまさにぴったりですね、 7.5 センチの場合ということで、なかなかいいと思います。したがって例えば、まあアルストとか、まあ固形燃料とか、まあ皆さんいろいろ使われると思うんですけど、燃料を置いてその上に五徳を置いて、でシェラカップ、はい、シェラカップありました。これ普通の 300cc のスノーピークをこのように載せます。こういう感じですね。はい、まあ丸いのでね、丸いとね相性はいいですよね、という感じで、うん、使えそうです。非常に良いです。まあグラグラしないのがいいんじゃないですかね。ただしダイソーから売り出されたミニメスティンに入るポケットストーブの場合だと、ちょっとね遊びが大きくなってしまいます。このぐらいね、7ミリぐらいですかね、大きくなるので、こういう風にずれちゃいますね。はい、左右もこのようにずれちゃいます。ということでミニメスティン用はね、これがぴったりの幅ですので、これをミニメスティンに入れることも当然できないということになりますから、ミニメスティンでね収納している人にとってはこれはね必ずしもベストではないと思います。最後に、こちらがシェラカップ用クッションケースですね。ダブルジッパーで使いやすく、シェラカップを重ねて収納できますよと、220円になります。ジャンコードね、このようになってます。材質がポリエステルと合成ゴム、ファスナーについてはナイロン、ポリエステル、鉄、塗装となってます。サイズが 13.5cm×6.5cm でエコー金属さんの商品です。はい、シェラカップケースね、いいですね。ちょっとねクッション性があるんですよ。なので例えばセリアで売ってるものっていうのはこういうね、ご存知の方いらっしゃると思うんですけど、これはクッション性は全然ないんです。まあ生地はねツルツルでちょっと強いし、中がね少しこうコーティングされてるような感じで、これはこれでねとっても使いやすいと思ってるんですけど、こちらはですね、その防水性みたいな意味合いは全くないですね。クッション的ですね。材質的にはですね、キャプテンスタックから出てるこういうものですね。これはちょっと大きい、あの 600cc 用なんですけど、まあ、これぐらいの生地とよく似てます。で、黒しかなかったですが、この中にシェラカップを重ねて収納できますよということで、まあジッパーがねこちら1箇所こちら2箇所あるっていうのはね、まあセリアも一緒ですけど、両方から締められますので、こういう 300cc のね通常のシェラカップだったら楽に入ります。はい、うん、クッション性があるのはね、あのシェラカップ大事に使いたいって意味ではねいいかもしれません。チタン製なんか特に薄いしね、高価なのでね曲がっちゃうともったいないし、ステンレス製なんかでもね全然問題なく入りますし、ステンレスのスノーピークとチタンのスノーピークと、これ服のためのやつですね、3枚重ねてみても3枚ならね楽に入ります。こんな感じですね、楽に入ります。取っ手が出るタイプのやつなんでね、こういう風に途中までしか閉まりませんけど、4枚はですね重ねてみた時に、分厚いものだとねちょっと厳しいです。例えば薄手のやつだったらね4枚でもいけますが、まあ通常無難なのは3枚までで考えた方がいいんではないかと思います。はい、シェラカップねたくさん持ってて、最近いろんな形でね有効利用されている方が多いと思います。キャンドゥから出てたシェラカップ用のリッド&ディッシュだったりとか、あるいはまあ去年セリアから出たシェラカップ用のリッドだったりとか、まあこれ加工してますけど、まあこういったねいろんなものを上手に組み合わせたり、あとね例えばこのシェラザルみたいなものだったり、プラカップだったりね、いろんなものが今ございますので、そういったものをね上手に収納するためにはこういうものあったらいいんじゃないかなと思います。はい、このなんていうんですかね、手触りというかそのクッションのある感じがね、今までのセリアよりもちょっと高級感あるし、まあ実際ちょっとだけ高級ですしね、はい、いいんではないかなと思いました。ちなみにですね、シェラカップを使ったセッティングというか、まあまとめ方っていうのはですね、いろいろ私なりの考えがあって、今実際いろんなことをやってます。
シェラカップもですね、本当にもうバリエーションが広がって、まあ、炊飯とか調理とかいろいろできますし、そのシェラカップに合わせて使えるような様々な、まあ、食品ケースだったり、あるいは固形燃料を、それで使うっていう方法だったり、まあ、アルミのね、炊飯に長けたシェラカップ的なものだったり、まあ、小皿みたいなものだったり、いろんなものを同時に使ったり、あとサイズも 600cc のもの、ちょっと最近よく使うんですけど、大きいものを使うことによって、ちょっとね、今まで 300cc では物足りなかったなっていう風な汁物なんかの調理なんかもね、上手にできるような感じに最近はいろいろ発見がありますので、また、こういうのいいなっていうのが固まりましたらね、皆さんに動画で公開できたらなと思ってます。はい、ということで今回は速報なのでこのぐらいにしたいと思います。今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画がね、いいなと思った方は高評価ボタン、それからチャンネル登録もお願いします。